はい、どうも、アニマルパテマソでございます。というわけで、水草、はい、水槽なんですけど、発芽まで回したんですけども、全然、なかなかだったのでね、はい、もう発芽するまで回してみました。というわけで、これは2日目ですね。前回の1日目の翌日、はい、午前中からずーっとカメラを回しております。途中ね、2、3回水は降ってますね、たっぷりと。液体肥料の混ざってる水を混ぜさせていただいております。まあ、だがしかし2日こんな感じですね。もう日も暮れ出してきてますけども、この時間帯でもこんな感じでした。そして3日目でございます。変化があるかって言えば、全然見当たりませんよね。書いてあった、出品者の方からね、いただいたメッセージとか、書いてあった商品の説明なんかすると、3日で発芽すると、芽が出てくるということなんですけど、これが3日目です。はい。情報が正しければ、この日、はい。出てくるはず。まあ、ただね、わかんない。わかんないですよね。なんか俺の予想では、みるみるにょきにょき出てくるようなね、雰囲気とかをね、ちょっと予想してたんですけども、なんかこれカメラ映ったりしなかったり、なんかこれちょっとおかしいね。まあまあ、ね、同日です。はい。なんか日の当たり具合かなんかそうなってるのかな、わかりませんけどね。同日なんですけども、あまり変化がないように見つかりましたね。ないような、あるような、なんかニョキニョキ緑したやつが緑のやつが出てくるのかななんてね、期待してたんですよ、タイムラプス。あと GoPro の、ね、ヒーロー3ね、やるとね、タイムラプス機能ないんですよ。タイムラプス機能があるんですけど、タイムラプスにしたって、えげつない量の写真を撮るだけで、その写真をわざわざ、ね、GoPro のアプリでね、タイムラプスにね、し直さないといけないんですけど、そのアプリがまたクソでね、できないんですよ。ですので、ちょっとまあ違うアプリで、これ、やってるんですけど、それもやってる、ね、GoPro で撮影して失敗したなとね、スーパー苦労しましたね。まあそんなことはさておき、3日目も終わる頃なんですけども、なんか、変化がないような気がしますよね。そして4日目起きますと、こうわかります？いやもう出てるんですよ。この1日で。夜から朝になったことによって発芽してるんですよ。わかりますかね？緑色のやつが、縁の方とか真ん中の方とか、ちょっとピュピュピュってね、あ、ちょっと今いい感じ、右の、水槽の右の方ちょっと発芽したとか見えたな。一瞬見えたな。わかるかな？石のちょっと下らへん。青い石のちょっと下らへん、出た瞬間さっき見えたな。ちょっと言うとちょっと巻き戻して見てもらったらね、ありがたいですけども。はい。この辺でね、爆発的ではないんですけども、出だしてます。はい。暗いね、この日ね。もうこの辺の日になってくると、出てきてるのがわかります。はい。見えますかね？なんか動いてるシーンないかな？なんかぐーんってね、ギュンって伸びてるシーンとかね。今見どころも終わったな、あれ、多分な。たまにつぶつぶしたやつ動いてるんでね。コバエが来てます。はい。コバエが来てますけどね。これまた水吹きも降りました。はい。コバエはプンプン飛んでますけども。この辺だとわかりますよね。下の方。緑色。出てきてますよね。なんか動いてるような気がする。多分これ早いでしょ。なんか動いてるように見えるのね。もうこれが4日目。このまま終了いたしまして、そして本日でございます。こんな感じ。いや、結構出た。結構出てたけど、タイムラプスでの確認はね、分かりにくかったな。こんな感じ。ハゲてますけどかな、まだね。これ全体的にくんかな。どうなんでしょうかね。こんな感じに出ては来ております。ただやっぱまばら。これで横広がっていくんかな。どうなんでしょうね。まばらなんで、残ってたやつも、撒影後にばらまいときました。まあ、1週間。から10日ほどはちょっとこのやり方で、やろうかな、なんてちょっと思ってます。まあ、入れるのは水入れるのは2週間後ぐらいかな、全体的で。立ち上げてからにしようかな、なんてね、ちょっと思ってますが、まあ、5日目でこんな感じでございます。というわけで、全然進展なかったんですけども、4日目で一気に変わりました。はい。というわけで、まだこの観察は続けていきたいと思いますね。水草水槽をやりたい人は参考にしてみてください。というわけで、アニマルパテモスでございました。アニモー。